正直な話するとデッキを持ち込んだ時は大丈夫かなとちょっと思ってたんですけど、あのどっちかというと僕がプレイがどうこうというよりはデッキがすごい応えてくれている感じがするので、その期待に応えられるようになんか頑張れたらいいなと思います。まあ、自分結構一歩一歩っていうタイプのプレイヤーなので、まあ、前回ベスト8だったところからまた一歩前に行けたのは良かったと思いつつ、まあ、もう一歩行けるように頑張りたいと思います。GP とかこう解説席とかであのよくご一緒させていただくんですけど、もうなんかリズムというか、もうなんかとにかくこのカードはこういう理由でプレイしてみたいな、なんか一個一個そのすごい詰めている方だなという印象がすごい強いので、まあ、それからするとちょっとすごい勉強させていただくことが、僕すごい適当にやっちゃうことも多かったりするんで、まあ、すごい勉強させてもらってるあのすごい方だなと思ってます。マッチーさんとは GP の解説席でご一緒して、本当に人のいい方で、人柄がすごいいい方で、一緒に解説しててもすごい楽しかったので、まあ、なんていうか今回は対戦でもすごい面白い試合を2人でできたらいいなってすごい思ってます。ドラキさん、あの対戦はあまりさせていただいたことはないと思いますが、僕は僕なりにこのカードをこうやってプレイしたんだっていうところを見ていただければなと思います。よろしくお願いします。いや、僕はマッチーさんが今の DayTuber の中で実況解説はもう一番だと思ってます。なのでぜひ僕の決勝戦を実況解説していただきたいので、ここは勝たせていただきます。よろしくお願いします。さあ始まりました、第3回 DayTuber フェス準決勝第2試合。この組み合わせ、マッチー VS ドラ焼きという組み合わせになりました。実況は私、デッドマンと解説にウィノモレとシオンです。はい、この3名でお送りしたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。さあ、というわけでこれから早速対戦の方を見ていきたいと思うんですけれども、その前にですね、DayTuber フェス熱い戦いまだまだ続きますので、ぜひ今のうちにチャンネル登録よろしくお願いします。はい、ということで早速もう準備できておりますので、これから戦うお二人にお話伺えればと思います。じゃあまずはマッチさん、はい、どうですか。いやでも毎回厳しいですねとか言ってるとあれなんですけどいやでも本当にあのたびたび触れさせてもらってるんですけど、はい、あのデッキがなんかちゃんと回ってはいるんですね。多分今日来てると。そうなんです。でやっぱ練習でやってた時のもう数倍はなんかエンジンかかってるみたいな。あ、なるほどね。あとは僕がちゃんとそれに応えられるかっていうところで、それをエンジン回ってる状態で乗りこなして。そうです。はい、なんで頑張りたいと思います。はい、でも相手はもう本当に、まあ、結構最強プレイヤー一人と言っては過言でないドラヤキさんですよ。どうですか、その自信のほどは。いやもうそうですね、たびたび実況の解説席とか、はい、いさせてもらっても、やっぱなんか会話から出てくる単語がなんか僕とは違うなみたいな。レベルが違うなんか僕はなんかこのカード強いですねぐらいなんですけど、いい感じですね、このカードはどう強くてこうでみたいなところまでこうちゃんと理解されてる方なんで、弱点というかを疲れないように立ち回りたいと思います。なるほど、ありがとうございます、はい、頑張ってください。一方ドラキさん、はい、いかがですか。いや、弱点はつきますよ宣言宣言。いや、弱点はつきます。弱点はもう狙っていくと、はい、弱点は結構明確なデッキであると思うんで、うん、はいはい、まあ、それはお互い様なんですけど、うん、はい、まあ、そこはつけたらいいかな。あ、そこはもうすでに頭の中に入ってるから、はい、あとはそれを実践するだけだ。そうですね、実践できるような手札とか、はい、手の周りだといいですね。でもどうする、自信の今日の感じも含めて自信のいかがですか。まあそうですね、ちょっと楽しくなってきたんで。あ、楽しくなってきた、ちょっとエンジンかかってきた、はい、ちょっと頑張りたいと思います。うわ、これ期待したいですね。ありがとうございます。ではじゃんけんで先行後攻決めてください。お願いします。お願いします。お願いします。最初はグーじゃんけんぽい、先行もらいます、はい、さあということでドラ焼きさんが先行、マッチな後攻ということになりました。それじゃあいくぞ、デュエマスタート。お願いします。お願いします。さあ見ていきましょう、第3回デュエマフェス準決勝第2試合、マッチバスドラ焼きということで、ドラ焼きさんの方がいわゆるアビス、闇棚のアビスデッキ、マッチさんの方がいわゆるカイザーバキ、まあ、ドラゴン系のマナ加速を使った、まあ、かなり重めのドラゴンをバンバン出しまくって勝つというデッキになってますが、これ一般にどうですかね、相性としては。まあ、マナが伸びきる前に、まあ、ハンデスとかで選択肢をまあ、少なくできるとアビス側が有利にずっと進むかなと思うんですけど、というんまあ、ことはやっぱりマーダンローであるとか、まあ、その辺が結構重要、ね、早く相手の選択肢を絞っていきたいなっていう感じです。なるほどなるほど。逆にマナが一度伸びちゃうと、まあ、やっぱ上デッキの上から引いてくるから、はい、いくら手札化しても上からでも外野手外野手外野手みたいに引かれるとどうして厳しい、ね、終わりで。さあここはブルンプルフを出してターンエンド。ただ一般的にはブルンプルフ自体はそんなに引かないですかね、これは。そうですね。おお2万です。おーい、しっかり。あー、
セーフ2枚じゃなくてよかった、まあ、しかし2枚家族はできずということで、まあ1枚の家族リストできてたらすごい大きかったですけど、いやそうですね、マッチーさんの構築にイザナギテラスあるから、イザナギか、イザナギテラスがあるから、あの4の動きも一応あるのでいないですけど、なるほど、1ブーストできてればラッキーかな、なるほど、セーフセーフラッキーじゃなくてセーフあとはいえここでちょっと後手をまくるような動きまでとは言わなかったですね。そうですね、はい、ちょっと痛い、ただいずれにせよまあスタート自体はできていると、うん、そう、さあこの辺しかしドラヤキさんとしても3段目ぐらいからアビスも強力なカードも連打できる体制になってくると、ジャストインユーが打ちづらいやっぱデッキなので外野手を考えると、はいはいはい、そうですね、ここは3ターン目何もせずに終了と。さあこれやっぱジャストインユー持ってたとしてもやっぱ外野手カイザー不要意に出させないというプレーですかね。そうですね、打ちづらいですから、うん、魂のクリーチャーエースクリーチャーが落ちれば一応反応しないですけど、はいはい、まあ、落ちるとは限らないのでちょっとそこが怖いところですね。ラフルラブチャージ、ラフルラブチャージが3万の3万な、あエコドロピア、あちゃんとドラゴン、さあこれで一気に6マナまで到達、次チャンスでは7マナも使える状態、かなりこれはマナ加速順調ですね。そうですね、もう、はい、そうですね、次から出たガイアシュカイザーは1ターンでも放置すると、うん、もう強力なクリーチャーに化けてくるのでですね、ただガイアシュもちょっとまだハンマダンマとかでは取れない状態なので墓地が足りなくて、さあちょっとここのターンでは少なくとも有効なカードをプレイしないとドラキさんとしては結構差をつけられてしまいそうな状況。さあチャージして、さあしっかりここは新エンド回路マーダンロー、ポーンとこれはガイアッシュカイザー、ガンスバキですね、はい、はい、必勝にいただきカイザーバキとイザナギテラス、水だらけもちゃんと持ってましたね、水まだなかったとはいえ、さあここはガイアッシュカイザーさせたターン、もうここでイザナギちょっと光ってきますね。そうですね、普通ならここのガイアッシュすられて結構手が止まっちゃいそうなところを、まあ、イザナギに無理やり回していくというか、呪文打てなくても次のターン強いカードを手札に持ってくるだけでだいぶプレッシャーにはなると思うんで、まあ、それこそまた外野手見せるだけでまあまあ嫌ですもんね、はい、ちょっと動きが制限されるというか。さあここはマナチャージを考えているか、6マナ7マナ、そうですね6ですね、置いて7、置いてイザナギでメンデルから9マナにして次トップオニマルヘッドみたいなんで10マナまで到達するからかなりこれイザナギ嫌です。さあここは必勝にいただきカイザーバキをチャージ、エイコルピアでもいいのか、そうですねエイコルピア持ってきて、確かにエイコルピアでもいい、かなり受け広い、あ今エイコルピア手が出ました、エイコルピアありましたね、トートは大きいクリーチャーでも、うん、これはそれこそカイザーバキなどを持ってきながら手札のエイコルピア出すみたいなことでもいいですね。見えたカードがちょっとね今全部は見なかったんですが、カツキングとかガイアシカイザーいたのかな、中堅って感じだったように見えましたが、まあ、ただイザナギテラスやボルシャケゴルビーハンターではないのでシンパシーとかまだうまく使えないんですよね、新しいバキのドラゴンという点ではシナジーになりますけど、うん、さあ1枚を加えました、まあ、そして呪文を唱えるかどうかをここで選択できる、呪文は唱えず、まあ、でも3マナから英語があるよと、これそうイザナギって見えないんですよね何加えたか、そうですね、これ意外と嫌ですよねアビス視点からするとあれ何加えたんだろうなっていう、そうまあ外野手なのかなみたいなじゃあちょっとジャストインやめとくかみたいな感じになっちゃうんですよね。9マナ対はもう上のカツキングとかもめちゃくちゃ強いので、そうですね、カツキングだったりとか、まあ、イザナギをバウンスでもう一回イザナギ出したりとかもできちゃうんで、いやイザナギ強いですねそう考えると、そうですね、あんまりこういうデッキに入ってるイメージ正直なかったんですけどイザナギが、はい、こう見るとかなりいい動きを出している、新しいバキ、ニューバキが、まあ、水自然火、うん、3色なんで、はい、水を入れる必要があって水のドラゴンで何が強いってなった時にこのイザナギがメンデルとかエイコを邪魔せずに、さあここジャストに唱えていった、ないだろうと、さあ墓地には何もないので、おダークネスアビスベル邪神帝即死漆黒の神社神帝ですね、もう少しクリーチャー落ちてほしかったですけど、そうですね、最低でもでも邪神帝が落ちてくれたので、さあここアビスベル邪神帝出していく、ガイシュではないだろう、ポケットから出たぞ、たさあ金の邪神帝最強位しか持っていない金の邪神帝がバトルゾーンに降臨、俺が最強位だとポケットから最強位ポケットに入ってるんですね。さあ漆黒の神を出していく、
1枚落としてジャガイスト、ね、手札がこれ1枚なのかな、イザナギプラス、はい、手札を増やしたのはちょっとないんですが、さあここはもう外野手カイザーノーケアで基本的には動いていったないだろうと、はい、そかバーダンローでさっき破壊したイザナギを効果盗んで、それでお前見てなんか、はいはいはい、ジャストイン言うからもう一回あと超欲張りプランだと一応外野手奪ってツードローして漆黒の神殿ジャガイスト吸ってみたいなパターンもさあイザナギを選択、まあ多分イザナギでもできますね、その時を考えたら、はい、さあこれで5枚見て1枚加えて3位彼女も唱える、ここを奪えると、よう見えてますね、ジャストインを加えましたね、ジャストイン加えた、はい、ただボッチには一応ジャストインのあれはないんですよね、一応出せるものは、そうですね、また4枚でランダムになっちゃうので、はい、さあここはちょっと考えていく新しい馬器ガードストライクがあるから、ここでもし踏んじゃったら新しく漆黒の写真が殴れなくなるんで、はいはい、あのオフコース、オフ、あの俺の勝利でオフコース出る、あの必然の頂き優勢とかね、はい、全部ガードついてますからね、この辺が結構厄介ではあるんですが、まあ、この1点はちょっと結構お祈りも込みの、はい、まあ、1点だったらそんなリスクそこまでないだろうという攻撃、トリガーもおそらく勝つキングぐらいしか有効なトリガーはないので、うん、最初の 1、ね、2点は安全に、まあ、踏んでもガードストライク、はい、そういうレベル、エンジン回ってるみたいなんで、もう踏ませるのもブレーキも任せてくれって感じなんですかね、なるほどどっちも効きがいいですね、アクセルも効くし、はい、ブレーキも効くみたいな一番いい状態、ただマッチーさん先ほどの試合でシードからブレイクされたカードがガイアッシュとラフルラブだったとおっしゃってて、こういうところでシード1枚ブレイクするのが、まあ、オニマルヘッドとかの、はいはいはい、やっぱちょっと未来がもう一度見えちゃうのかなっていう気はするんですけど、ちょっと怖いですよね、はい、9マナもあると、ここは呪文を打たずと、はい、呪文を打たずでマダムシールドブレイク、さあどうだ、大丈夫かそのカードは、はい、おーない、さあジャガイストを蘇生して、さあ手札を2枚して、さあここでアビスめくれてゴーしていく、さあ微妙は微妙という声が漏れたが、おお漆黒のシーン、なるほど、まあ、とりあえず効果で墓地落として除去効果を使う、さらにジャガイストの、さあこれも一気にいきましたね、あジャブラッドが、ジャブラッドがこれ落ちている、これはここ何か、うん、はい、あーっとここない、さあ効果で出した、これはガードストライクのみですか、ね、これはガードストライクのみですね、カツキングはケアしている、アタックできるカードを、おいっ、おーっと、あーアイドバイスちゃった、これもあったか、さあこれはジャブラッドを出す除去対策つけたんですが、そこに対する回答もしっかり入っていた、そうか、ね、これカツキングではダメですからね、そうですね、さあここでドラキさんとしてアタックできなくなってしまったんですが、まあ、ここからもどっちかっていうともうマッチーさんのターンというか、マッチーさんがガイアッシュカイザーを持ってるかどうかみたいな感じになってきますね、そうですね、そして持ってくるのはこれビクトリーなだけカイザーバケですかね、はい、ということはガイアッシュも持ってそうですけどそうですね、今選ぶのが早かったので多分プランまで、そうですね、あの要は今持ってない方、外野手か要はデカブツか、はい、もうどっちかの二択を、はい、さあジャブラッドを選択して、まあ、ここはジャブラッドの除去耐性ここを使っていくが、まあ、このターンね踏み倒しまくってますので、まくってますね、まくってますので、まあ、当然外野手から持っていれば出してしまうと、まあ、一応こうですね、ここでアビスラッシュの、まあ、処理をしていくと、アビスラッシュ及びジャガイスト出したやつを下に行く、はい、終了時にここでしっかり流星のガシカイザー踏み倒したら出てきますよと、さあこれはもうあとは逆にマッチーさんが信じられない下振り引かなければそうですね、あの、まあ、アタック時の効果も使えておそらく12枚はめくれるので、うん、山の上に12枚に、まあ、本当に何もいない場合だけ、本当に何もいないみたいな、なかなかないでしょうそれは、逆にガイアッシュ召喚して2マナで鬼丸ヘッド、2マナで鬼丸ヘッドみたいなプランも、ああまあそうですね、あるんでどうするかなっていう、かなりそれ難しいところですね、うん、まあとはいえでも本当に最大値で言えば、まあ、やっぱカイザーバキビクトリーいただきから、まあ、鬼丸ヘッドめくって、まあ、盤面とりあえず生きながらみたいなことが多分最大値ですかね、チャージから考えさせてください、さあここは、まあ、かなり勝ち見えている状況、マッチさんとしては勝ちが見えてるんですが、もちろんちょっとで間違ったら
そうですね。そうですね。しかもこれまくりが絡みますからね。めくりだろ。まあ見れるとはいえやっぱり不確定要素ではあるので。カイザーチャージ。さあここはしてゴールカイザーチャージ。1、2、3。ロコストで。はい。ロコストで。ロコストで。はい。石の先発で5経験で6連。ビクトリーだらけ。カイザーバキを召喚。ハンターダブルめくる10していく。6枚見てこそ10以下のハンター2枚。何が使えると。何が出るんだろう。何が。ああ、オニバレット、オニバレット、オニバレット2枚。まさにビクトリーラッシュ。電動改造されたからこれができるっていう感じですね。いやー、これは。おいおいおいと。これは事前の宣言通りやはり乗ってるのか。さあ残りの4マナで、なるほど、アイドアシャッター。しっかりブロックを寝かしていってますね。オニマルヘッドの当て先にもなるんで、はい、確かに確かにこれは強烈。じゃあオニマルヘッドでジャブラット。さあジャブラットにアタックしてガチンコジャッジ。ここは6、追加ターンゲット。さあ再びオニマルヘッドでブループルアタック、ガチンコジャッジ 11、追加2ターンゲット。エンジン全開ですね。完全にブルンブルンすわ。ブルンブルンですねこれ。さあここはでも追加で取ってるので逆にもういくらでも私いいと、はい、もう何があっても2ターン返ってきます。さすがにもうこれは覆らないでしょう。自分のシールドが0枚だからカット&カツキングもスピードアタッカーになるんで、はい、もうこれシールドいきましたね。さあさらにハンターダブル向けで10していく。おいおに丸来るか。おいおに丸おいおに丸が4体。さあトゥユーセと、はい、これスピードアタッカーになっている。うわー強えな。さあこれでトリプルブレイク出演のいただきの効果で全てスピードアタッカーになっていると。さあステゴダブルいくときに結局も使えますねこれ。それスピードアタッカーになっているのでどこでも一応できますね。ジャガイスいきますね。ジャガイスね。さあここはジャガイス安全に安全に。あーなるほどなるほど。アポカリプスデイもケアケアしてます。あのこのシールド行くときにラフルラブで呪文を封じながらダブルブレイク。さあ何もなくガシガシダイズ決め、見事マッチの勝利。お見事。はい、ということで激戦お疲れ様でございました。素晴らしい勝負でした。まずは惜しくも敗れしまったドラキさん、はい、いかがでしたか。いや結構惜しかったですね。いやそうですね。いやまあまあしょうがないですね。なんかめくりちょっとまあちょっと自分もひよったようなところあったかなと思います、ね。はい、ブルームで1点いかなかったところとか、3ターン目にブルームで1点いかなかったところとか、まあ、ジャストインユー打たなかったところとか、どっちかはアクション取っててもよかったかなとちょっと反省してます、はい。いやでもそれでもめちゃくちゃ難しいところですからね。そうですよね。やっぱり自分のデッキ理解して相手のデッキも理解しないとやっぱりリスクリターンがちょっと難しいところ、はい。いやでもまさに本当にドラヤキさん本当にらしいハイレベルなアビスさばきでした本当に。いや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 、でも本当に素晴らしいじゃん。でもこの後三決ありますから、はい。じゃあ三決はここにいるV のモルさんとボコボコにしてます、ね、めちゃめちゃよ。俺じゃボコボコ試合の前より気合入ってる感じ。いやいや V のモルさんどうですか。ボコボコにされてしまうかもしれない。いやいやなんだよ。そこは そこは言ってくれよ。はい、ということでもう3位決定戦もすごい戦い期待しております。ありがとうございました。ありがとうございました。一方見事勝利しましたマッチさん、はい、なんと2戦連続決勝ですよ。いやー嬉しいですね。ちょっとまさかいけると思ってなかったんで嬉しいです。いやすごかったですね、そのドラゴンのその懐き具合が。そうですね、あのでイザナギテラスとかでちょっと見てとか、あとマナブーストをしてる感じで、はい、あの目力コバルトカイザーが全然見えなかったんで。ああなるほど。もうそれだけを祈って、もうそれ来なかったらあの終わりだなと思って、まあ、ジャブラッドが、ね、いましたからね。カスキングが止まらない状況で誰も出ちゃった。あの僕最初その、はい、ジャガイストが出したやつ攻撃できるっていうのを全く把握してなくて、あなるほど、あの生き延びるなと思ったんですけど、あそうかやべえこれやべえじゃんと思って後から気づき始めて。でそれはジャブラッドも絡んで、そうなんです、バイバイバイみたいな。なんですけど、あのなんとか来てくれて、しっかり目力トリガーも答えてくれたと。そうですね、なんとかなったっていう感じになります。いやでも相当これでもやっぱ事前にもありましたけど乗ってますよね。乗ってますね。そうですね、だいぶ乗ってましたね。今回多分1位ぐらいで結構手札が良かったなという。なるほど、感じでした。これでいよいよ次決勝戦、はい、決勝の相手カオさん。
そうですね、川さん、幸いゲームエンペラーが、まあ、ゲームエンペラーでおしまいっていうデッキではないんで、ちょっとそこだけすごい安心必ず出てきてるんで確かに毎回持ってますからね。そうですね、のとか、はい、ここのパワーに負けないように頑張りたいと思います。はい、ありがとうございます。決勝戦素晴らしい打撃期待しております。ありがとうございました。さあ、ということで解説のお二人にもお話伺いたいと思うんですけれども、じゃあ V の丸さんから。いやー、素晴らしい試合でしたね。もう正直そのドラヤキ選手が詰めに行くターンに僕はその詰めに行けるターンとは思ってなくて、まあ、並べて終わりかなと思ってたんですけども、はい、あそこからこうとどめまで行けるプランをあの段階で見極めれたことはすごいっていう、そうですね、なんかその落ち方によっては行くぞみたいな感じで、あ、じゃあこういう落ち方したら行くかみたいな、そこまでちゃんと頭に入れてたすごかったですね。でその上反省してますからね。いや、そう、まだ反省するとこあんのと思いながら、グループプレイ1点とかね、なかなか、まあ確かにあの結果論として終わってから見たら、ああ、確かにどっかで踏むような動きしておけば、ね、みたいなあるんですけど、見えないですね、そんな。見えない、ああ、負けたわーって なるところ、すごい。本当に素晴らしいです。素晴らしいです。しもさん、いかがでした？僕が使ってるデッキとかも、まあ、揃ったら、ほぼ勝ちにめちゃくちゃ近づくみたいなデッキの対面が多かったですけど、はいはい、この対面って、そのお互いのやり取りがあって、そうですね、どんどんシーソーゲームみたいに傾いていくじゃないですか、はい、そうですね、やった時に、まあ、マナが増えた段階でマッチーさん有利だなと思ってたら、やっぱドラヤキさんが少ないリソースなのか墓地リソースが少ない中、ね、あんまりなんならちょっと回ってないっていうか、アビス的には若干微妙ぐらいの感じだったところから、ね、からあの勢いだったので、やっぱアビスのパワー感じましたし、まあ、最後盤面ゼロの状態でしたから、うん、あの状態から縦ゼロの状態から巻き返せるバキのパワーも見れて、いや、まあ、すごい面白い試合でしたね。あとやっぱオリマルヘッドですね。そうですね、バキからやっぱ2枚同時に出すと、いや2枚はさすがにエグいって連動解除の影響がやっぱ受けて、ちょっといい、ね、迫力がバキかなりなんかパワー上がってる気ますよね、はい、ありがとうございました。ということでね、今回惜しく負けしまったドラヤキさんは3位決定戦進むと、そして見事勝利しましたマッチさんは決勝戦、川さんとの決勝に臨むということになっております。この後も熱い戦い繰り広げられますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。そして、まあ、すでにちょっとね、いろいろ言ってしまいましたが、3位決定戦の組み合わせこちらになっております。はい、ということで3位決定戦は顔がそんなに不安そうな、はい、V の森さん対ドラヤキさんということなんですけれども、 V の森さん的にいかがですか？全然勝てる気しないですよ本当に。いや本当になんかなんていうんですかね、うん、調整しとかしてても同じデッキタイプ使ってもなんか、ま、ね、7、今日は2、8だったねみたいな、よく勝ってたねみたいな、そんな圧えぐいな。まあ、そうだ、結構普段から対戦されてますもんね。まあ、特にドットさんとかドラヤキさんとかでよく一緒に調整されるイメージあるんですが、はい、いやもうおかげで強くはなってるんですけど、まだまだ高き壁だと。ただ、ね、せっかくねこういう大舞台で勝負する機会が来たので、はい、うん、まあ、ええとこ見せられたらなとは思う。あー、でもいいですね、その姿勢すごい。だからめっちゃ行きそうな今感じの気配がある。いや、これ勝ったらね、はい、めっちゃうわーとはなると思うんで、はい、ちょっとそういうとこ見せたいなと思います。頑張ってください。ぜひ下本さんにどう見ますか？3位決定戦、3位決定戦はデッキ的にはサムライとアビスなんですよね、はい、あ、そうですね。いや、サムライとアビスなんですね。そうだ、結構だ、今後割と多分よく見かける組み合わせになると思うんですよ。そうですね、いわゆる神殿道後、はい、注目のデッキというか、やっぱりじゃんけん貯めていった方が、でも今のところ一緒に入らんすよ、じゃんけんは。じゃんけんは一緒だ。じゃんけんは貯めていった方がいいですよね。じゃんけんは貯めます、もちろん。あとは野森さんがミスしなければ、調整段階だ。侍めっちゃ勝てる言うてたからちょっと不安ではあるんですね。ちょっと不安ではあるですね、それはそう言われてしまうと。アビスは結構侍いけるんだ。いきます。なるほど、そうなんですね。僕もだから本当はアビスロイヤルも候補だったんですけど、はい、ドラちゃんに僕使うからやめてねまあ、でも結果侍で結構いいところに来てるわけです、はい、そうですね、ここまで来てますから。これで勝ったらもうハハってできるんで何言ってんだやつ、侍有利だろっつって。なるほど、そしたらそれを見れるようにちょっと楽しみ。ありがとうございます。ということで次回動画もぜひねご期待ください。本日の動画はここまででございます。また次回の動画でお会いしましょう。デュエルマスターズ、バイバーイ。バイバーイ。
この舞台に帰ってきましたね1年ぶりに。それは結構決勝とかで言うんですけどね。帰ってきちゃいましたね教育的に勝ちたいと思います。教育的に、え、なかなかデュエルの場で聞かない単語で怖すぎる。なんかプレイングの指導を行ってませんか。ここで教えて。なんか今ちょっとプレイングの指導ありましたよね。どうも、今美香です。なちゃんです。ということで今回ですね、デュエチューブの公式 EC サイト、デュエチューブショップの商品の再販がスタートいたしました。早速ラインナップ紹介していきたいと思います。はい、まずはこちらデュエチューブ T シャツ。デュエチューブのロゴがドーンと入っております。はい、これ私も着てるんですけども、はい、シンプルで可愛い。はい、こちら3サイズ展開となっておりまして、僕が XL を着ていまして、こちらが L サイズ、そしてムーちゃんには M サイズを着てもらってます。はい、続いてはこちら、はい、デュエチューブスポーツタオル。こちら思ってたより大きいです。大きいです。バスタオルくらいにも使えそうです。はい、デュエチューブのロゴがドーンと印刷されておりまして、はい、後ろが黄色になっております。おしゃれ。上間からです。そしてこちらデュエチューブプレマット。はい、はい、こちらですね、おきつね先生の描いた出演者5人のイラストも入っております。かわいい。そして結構大きめのサイズですね。そうですね、使いやすいサイズになっております。はい、そして最後はこちら、じゃん、デュエチューブスリーブ。はーい、こちら64枚になっております。ということはオリジナルでもアドバンスでも使えますね。はい、その通り。さらにですね、今回歳末感謝キャンペーンといたしまして、4950円以上お買い上げの皆様にこちら、じゃん、デュエチューブステッカーを1枚プレゼントいたします。そしてですね、さらに1万円以上お買い上げの皆様にこちら、デュエチューブステッカー3枚をプレゼントいたします。さらに送料無料でお届けさせていただきます。お得。はい、ということでデュエチューブショップ再販開始いたしましたので、ぜひ概要欄をご覧ください。ほな、また。